はい、タイマズラにやってきました。桜は散り染めでございます。お、上り下りこれ見せるなってんだよな。そんだけったか前から、いやいや、それは知らなんだな。上りはこっちでさ、左からとうとうあるはずなんだけどもね、見事なんだ。あ、ちょうどこの裏か、裏かもしれませんね。この建物の裏ですわ、おそらく。中将姫、なんて、中将姫のなんて書いてあるの、特別って無料プレゼント。皇宮や山崎さん、サイトできたよね。もうサイトいけんのかな。先にね、とうとうから見てみましょうか。ちょっとからね、とうとうから見てみましょうかね。ああ、これ来たことありますか、ここね。何度も何度来ても分かったからね。これね、創建非常に古いんですわ。これね、前からこの建物残ってるんですよね。いやー、上上がれ、上がらんと見上がれへんぞ。よいしょよいしょよいしょ、ね、こっちからね、あ、ここ行かれへんな、ここからね、はい、この作り方は古いんですよ、これ ね50の、何十、50の上やった、何十、30度やったっけ、これここがやったかね。あれ、何にも書いてないね。三重の塔ですわ。三重の塔、これ、これ。三重の塔だから。こんなんですよ。こんなんでございます、こんなんでね。前の楽しいわけね。そうなんですよ、これ。いいですね、これやっぱり。おお。おお。こんなね。ねえやな、こう、ものすごい。コロナだな、何もかもね。ただね、一つだけね、いいことあるんですよ。奈良がね、入ってまへんね。大阪はあかんねんけどね。サイト、あ、サイトが見えろ、これほら。ここサイト見えますよ。ね、あら、救急車来てるの、どうしよう。救急車が。この例の噂の、なんとかいいし。サイトによる、サイト、サイト行かれへんね、残念。何、終わったんじゃなかったっけ。いやー、サイトまだ工事やってんの、これ。ずーっと幕がかかってたんだけどね。行かれませんのか。あらあら、国宝でございますけどね、これ。いやー、せっかく来たのにね、
斎藤はね、行けないんですって。この三重塔よね。いや、ちょっと見たかったな。ちょっと見れないわ、これ。見れないな、やっぱりな。ここも見てるよね、ここ。針も見られんな、これじゃ。いやいや、やっぱり古いですよ、建物としては。残念でございましたね。ああ、なるほどね。いつの後に、ちょっとおかしい建て方してるのこれね。これも珍しいよね、これ。はい。これは、中央姫大使。電信柱がちょっとね、ちょっと辛いね。無理やな。はい、ありがとうございます。でございました。供養儀式も何にもやらないやと。この石は何の石でございましょう。平べったい。切ってあるね。切ってありました。座れるんだよね。座れますね。